いいよ、僕待ってるよ。でもありがとう、すぐ帰ってくる。いい子でお留守番してる。わっ、かわいい、あざとい。ごめんね、じゃあちょっと行ってくるね。気をつけてね。いってらっしゃい。ポテチひねり揚げ。明智さんにバレたら六郎君は。どうしよう、もう学校のままじゃ。大丈夫、私が何とかしてあげる。あんたほんと可愛い経験面に弱いんだから。でもどうすんの。六郎君に聞いて中に入ってたもの作り直したら。それだ。でも任せて。味ならこの人がはっきり覚えてるから。